回は波の高い状態が予想されます。航海中、波浪の影響により船体が動揺することもございますので、ドアの開閉時や船内歩行の際には十分ご注意ください。現在天候は曇り、外気温度26度、北北東の風18メーター、波の高さ2メーターとなっております。今後の使用時点通過予定時刻は12時ごろ秋田県入道先沖を、16時ごろ北海道奥尻島沖を、19時ごろ北海道積丹先沖を航海し、本日の小樽港入港は定刻の20時45分、午後8時45分を予定しております。入港時刻におきましては、今後の海上模様及び小樽港内状況により多少変更を生じることもあります。あらかじめご了承ください。今後の海上模様は台風14号から変わった低気圧の影響により、北寄りの風が強く、波の高さは2メーター前後と多少高い状態が続く見込みです。海域におきましては船体が多少動揺いたします。船内歩行時、ドアの開閉時、並びにお食事の際は十分ご注意ください。本船で私船長ほか乗組員一同安全運航を務めてまいります。小樽港までどうぞごゆっくりの旅をお楽しみください。本日は新日本海フェリー明石屋にご乗船いただき誠にありがとうございました。別にいいじゃない、遅れないんだから。お待ちいたしております。ただいまレストランでは北海道東北の味覚フェア開催いたしております。ぜひこの機会にご賞味くださいませ。なお当レストランはタブレットでご注文いただくシステムとなっております。お好きなお席にご着席になり、タブレットからのご注文をお願いいたします。会計はセルフレジとなっております。ご不明の点がございましたら他にお申し出ください。繰り返しレストランよりご案内いたします。ただいまレストランでは昼食の用意を整えまして、お客様のお越しをお待ちいたしております。当レストランはタブレットでご注文いただくシステムとなっております。お好きなお席に
にご着席になり、タブレットからのご注文をお願いいたします。なお会計はセルフレジとなっております。ご不明な点がございましたら係員にお申し上げください。セルフレジはなかったな。なお下着姿、浴衣姿へのレストランのご利用はご遠慮ください。下着クラスにね。昼食レストランは13時、午後1時ラストオーダーとなっております。今12時でしょ。11時43分だけどね。うちだって昼晩12時半からだもん。
よね。